こんにちは、ベル、あ、違う、アイです。今回はカラーをいっぱいね、遊んでいきたいと思います。では、レッツゴー。はい、この髪型はベルですね。では、まずね、あの髪にね、絵の具のついたあのやつを用意します。ちょっとママ掃除してるから音とか通っても気にしないで。そしたら絵の具を入れてるやつをやったら、透明なねやつ、名前が分かんないけど、透明なやつを敷きます。そしたらテープを貼ります。この上にね、そしたらですね、出ないようにあのいろいろね、絵の具とかがまあね、あの汚れないように、そこはね自己責任でお願いします。これを貼ったら踏んでいきます。これドッキリとかじゃないんですよね。気持ちいいです。うわあ、ダメだ、あ、やっちゃった、滑った。まあこれでも失敗じゃないですよ。これは成功のもと、失敗は成功のもとですから。音切るかな、滑らないように気をつけてくださいね。滑らないように、すっごい滑るから。よいしょ。多分ね、足、手でやった方がいいです。でも手でやってしまうとね、あのなんかところどころちょっと脱ぎます。今の時期だからこそやれることですね、これは。なんかここね、ここら辺ちょっと汚いんですけど、ここら辺好きですね、こういう感じの。なんか紫とか入れるの、ピンクとかないから白混ぜたんだけどな、一応この白が一番あの学校で使ってたので、学校でか家庭で使ってたので、なんかすごい足の跡がつく、指紋みたいな、足の指紋みたいな感じ。ちょっと怖いから直しておく。綺麗ですね。よいしょ、よいしょ。はい、できました。まあ、こんぐらいですかね。これをこんな感じ、こんな感じじゃないけど、こうやってね、足でふみふみしたい。絶対ね、多分立たない方がいいです。座ってやった方がいいと思います。で、こうやってやったら、このテープを貼りますね。そしたらこうなります。よいしょ。そしたらこれすごいでしょ、茶色入れなくて。これを使うんですよ。みんなこの紙使うと思ったでしょ。これは、使わないけど、正直言って私は。これはもう乾かしてアートにしたりしてみてください。私は乾かすか乾かさないか迷っています。ではこれは自分の、よいしょ。ではこれは置いていきますね。やっぱ捨てますね、これ汚いから。捨てます。ました。で、こちらですね。できた画像、あ、できたやつはこちらです。ちょっと裏にあれなんで、これ気をつけてください。で、ここに乾いたらなんかいろいろ書いてもいいですし、まあこんな感じになっております。はい。でもなんかちょっとね、絵の具の広がりがちっちゃかった人はこうやってね、折ってもいいからこうやってして。ね、広げてあげてください。余ってるから多分ね、絵の具がほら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 、こんな感じでさ、こんな感じで余ってるでしょ。だからその、ついてない部分に使わせる、つけさせる、全体についてた方がいいよね。だからしたら、ちょっと分かりやすくしますね。
な感じ。今の状態はこんな感じです。でちょっとね、あのもういっぱいあるけどできないって思った方はもうこんな感じでいいです。できないって思った方もあのね、こうやってもう拭いちゃってあげてください。でもあ、やばい、最初こうやってね、失敗する時もあるんですけど、失敗は成功の元だから、こんな感じでこうやってやったらいいかなと思います。正直これは大失敗かな。こんな感じ。はい、できました。よいしょ。はい、この動画が良かったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。おまけの映像があるのでそこをお楽しみにしてください。それではバイバーイ。ね、あのチャンネル登録をしていただければ嬉しいなと思うので、ぜひチャンネル登録お願いします。で、あとグッドもね、お願いします。なんかよいしょ。では今から片付けしていきます。Thank you.